リンダさんたちも黒猫を飼ってたんだな。あんたもガラスには気をつけてね。実は踏んじゃってたりしないよね。あれ、今日は羊さんはいないのかい？用事があるみたい。必要なことなら明日にでも伝えておくよ。その日記帳は僕にはどこか切り札のようなものに見える。おはよう、マオ。おはよう。はあ、来週から期末とか鬱になりそう。その話はやめて。エスパー、何何、おばあちゃんから怒られた？マオまでエスパーしないで。
ナオミ、そろそろ休憩しない？ダメです。まだ30分しかやってないじゃないですか。なんか今日のナオミ厳しい。すいません。でも先輩がそこまで勉強が苦手だったとは知らなくって。受験の時は目的があったから良かったんだけど、日々のテストのためっていうとどうしても。ちょっと意外です。まあでも前に英語の問題を出した時悲惨でしたもんね。美晴は今日もバイト。女神の選定のことを考えながらいつ勉強してるんだろう。もう人それぞれです。先輩、1時間頑張ったら休憩ってことにしませんか？うん、頑張る。さすがです先輩。じゃあ少し休憩にしましょう。これなんだけど。100年以上前の本。はあ、本当に同じ想定ですね。それも手作りなら私たちが調べても見つからないわけです。それで匂い。え、ちょっとだけなので。触るときに手袋とかいらないんですか？そこまで気にしてなかったけど、今読んでるしね。先輩、もっと大事にしましょうよ。それで読み終わったら私も読んでいいですか？いいけど、私が読み終わったら内容話しちゃうよ。いいんです。そんな昔の本を読めるだけで幸せなので。すみません。ついあ、いつものナオミだ。よし、じゃあそろそろ勉強再開しよっか。私、そろそろ行きますね。よかったら明日も一緒に勉強しませんか？もちろん。明日は真央と美晴も来るかもね。はい。何？しばらく休みだと？
君は大丈夫か？水とベッド。どうだった？意識はあるけど頭痛がするみたい。頭痛薬とお水を飲ませたから1時間くらい様子を見る。ありがとうございます。でもどうしてナオミを？この店の前でいきなり倒れたようだ。目の前で倒れられたら見捨てるわけにはいかない。親切なことに正直驚いた。ごめんなさい。もっと冷酷な人だと思ってたから。やっと話してくれるんだね。ああ。君は何度も僕の行動を不可解だと思ったことだろう。その答えを与えに来た。あの日、夜の病院で華奢で無力な君が僕に立ち向かう様を見て、その瞳を見て思ったことがある。君の瞳は、君は僕の妹に似ている。僕には4人の弟と1人の妹がいる。弟たちはまだ小さいが、妹の年はちょうど君と同じくらいだ。妹の名前はアムリタ。僕と違って妹たちは両親から受け継いだ使命を名乗り続けている。ちなみに君よりも顔立ちも発育もよく聡明だ。ちょっと。だが君たちは根源的に似ている。誰よりも意志の強い瞳を、感情的になった時の不活さも。弟たちは僕と同じように強く成長するものと確信している。僕は男だ。血のつながりというのは強い。それに男の気持ちはよくわかる。だが心配なのはアムリタだ。あの性格では仕事も結婚も不器用にしかできないだろう。どうして私に自分の未練を教えたの？
君に生きてほしいと思ったからだ。だって構わない、これが僕の結論でもある。だが君にはこれから僕の人生を背負ってもらい、僕たちの物語に終止符を打ってもらおう。だが僕は会社を大きくする過程で多くを切り捨ててきた。物も人も。恨みを買うという性質は生を捨てたぐらいでは変わらなかった。僕の死因は毒死だ。皮肉にも父と近しい方法で暗殺をされた。殺されただなんて。君が想像している以上に世の中には不審死というまま処理される暗殺が多い。僕が脱落した場合もおそらく暗殺とは処理されないだろう。僕はずっと君にアムリタの姿を重ねて見ていた。困っている人がいたら放っておけないおせっかいさや流されやすさもあったら、一方で友人のために邁進する気概も持ち合わせている。君のおばあ様がスケールに襲われた時もそうだ。君は彼女たちを救うことしか考えていなかったはずだ。でも私は私、アランさんの妹じゃない。無論わかっている。だが根本は同質だ。僕は会社の人間を信用していない。あらかじめ僕が死んだ際には家族を次の社長に据えるように文書を残していた。つまり年齢的に言って僕の妹アムリタが次の社長だ。心配だったよ。アムリタは優しく脆い。人の悪意と欲望が渦巻く中でうまくやっていけるかとね。私と同い年で
社長に。ああ、だが君を見ていたら少しだけ安心することができた。自分の弱さを自覚しているけれど、無自覚に強い心を持っている。人の心を動かすことができる。信用できる友を作ることができる。自分の瞳の力を疑うのであれば、目の前にいる僕を証拠にすればいい。買いかぶりすぎ。それに私はそんな責任持てない。構わないさ、これは僕の決断だ。もっとも利益を生み出すという意味でアムリタが僕より上を行くことはないだろう。失敗も多くするかもしれない。だが僕とは違った成長を生むはずだ。そして何より、僕のように暗殺されることはないだろう。究極的に言えば、アムリタが長生きしてくれればそれでいい。アランさん、無論まだまだ心配は尽きないけれど、そこに希望を見ることができた。何がおかしい？なんでもない。そうか。私の生き方がどこまで通用するのか見届けるんじゃなかったの？言っただろう。君の生き方が通用した結果が今の僕だと。ミハル・ヘビナタとの決着はどうするつもりだ？生き残る。二人で。ああ、いい答えだ。アムリタも、獅子舞リンカならそう答えるはずだから。私の入れるコーヒー、おいしいんです。最後に飲んでいきませんか？ああ、いただこう。ちょっとだけ待っていてくださいね。ごちそうさま。僕はコーヒーがあまり好きではないが、美味しいと思ったよ。ありがとう。そろそろ君の後輩の様子を見に行った方がいい。うん、そのつもり。君は何人もの人生を託されてきたのだろう。それでも強く生きたいと望むのは君にしかできないことだ。私は一人じゃないから。
重荷じゃなくて力に変わった。肉体において人間は常に一人だ。だからこそ一人ではないと信じられることが君の強さなのだな。アランさんだってずっと一人じゃなかったはずでしょ、お兄ちゃん。冗談はよしてくれ。言ったはずだ、アムリタは君よりも再起間髪で器量も良いと。何より僕は君の生き方を認めるまでアムリタを信じてやれなかった。その君に頼みがある。はい。僕は日本へ来るとき、僕のルーツに関わるあらゆるものを置いてきた。だから君に預けられるものは何もない。しかし刻んでくれ、君の人生の軌跡に僕を。歪んだ運命の中で君と出会えた奇跡を。アムリタさんに会いには行かないんですか？君には関係のないことだ。君は獅子舞凛花だろう。具合は大丈夫？はい、心配かけてすみません。大丈夫です。聞いちゃいました、アラン・スコーピオンさんと話していたこと。私勘違いしてました。お礼も言わなきゃいけないのに。もう大丈夫。彼は、ミハル先輩がフェデリーコ・カルミナーティさんの情報を揃えていることに気がついていたんでしょうか。次の選定で先輩とミハル先輩と二人が残るようにするために。そうだね、きっと。彼が脱落したら私は忘れちゃうんですね。今日助けてもらったことも、やっと知った彼の優しいところも。だから私が刻むんだ、彼のことを心に。そしたら必ず教えてください。私が忘れてしまっているはずのことを。もちろん。だって私一人じゃ背負いきれないから。私まだ具合が悪いみたいです。うん、いいよ。ただお母さんにはちゃんと連絡しておきなね。
おはよう、リータン。今日は何の日かわかるかな？え、7月7日だから、そっか、七夕だね。正解。食堂の方に笹があるから短冊飾りに行こう。ちょっと恥ずかしいけど、いいよ。真央が学校のそういうのに興味持つって珍しいね。別に、気分だよ気分。美春もだからね。凛花が書くなら僕も書くよ。決定。じゃ、ナオリンにも連絡しとこう。いやー、みんな何を書いたのかな。秘密にするって約束だったでしょ。羊さん、恋ではないにしても、君は僕の短冊を見た。もしそれを誰かに話したらどうなるか分かっているね。ナオリン、ミハルンのお願い事を見ちゃったんだ。ほれほれ、マオ様だけに教えてみなさい。マオ先輩でも無理です。もういくつか寝ると夏休みだね。ああ、そうだね。二桁をいくつかというには多い気もするけれど。リータンは覚えてる？花火大会、ちょうど来月の今頃じゃなかった？うん、行こうね、4人でさ。はい、行きましょう。私、花火大好きです。んじゃ、ナオリンは朝一で場所取りだね。頑張ります。みんなで一緒にね。行こ。凛花がそう言うのなら僕も。花火か。行きたい！行きたいよ！手に入れたのは死因までか。畜生。まさかあんな奴がいるとはな。
誰かに似てる気がしたんだよな。けどオデットとも違うしよ。まあいいか。顔こそ美人だがまだまだちんちくりんだったしよ。しかしあの性格じゃ将来が心配だぜ。さてあの野郎はどこに嫌がる？そっか、寝ちゃってたのか。